第二講義はですね、第3ページから3ページ、レジュメの3ページからにありますね。商品政策と業態を決定する TPOS。 先ほどね、皆さんね、ここのね、会場のね、休憩所に今4人来られてるんですけど、参加してスタッフとしてね、お手伝いしてくれてる4人いるんですけどね、こんなことを言いました。Uber Eats をね、利用する TPOS は家から出れないから困るじゃないんだと。家から出たくないからっていうのが TPOS だって言うんですよ。ということは皆さんね、ぜひね、今日参加している経営者の皆さんね、 Uber Eats の良さがあんまりわからんなっていう人は、一日中家でゴロゴロしながらね、テレビゲームでもしてください、映画でも。その時にね、 Uber Eats を使ってみると Uber Eats の良さがわかると。ああ、そう、うわ、これいいよねって。その時にですよ、これいいよねじゃないんです。そういうことを求めている人たちが世の中に今非常に多くなってきているっていうのが Uber Eats が繁盛している理由でしょ。つまりお店を経営しているね、お店を経営してるんだけどお客さんがなかなか来ないんですよっていうのはなぜなんですか。じゃあ Uber Eats はなぜ繁盛してるんですか。Uber Eats の TPOS は家から出たくない、もうゴロゴロしたいっていう、そういう人たち、その人たちが家から出たくないけどお腹が空いてるという困りごとを Uber Eats が解決したから。ただ一点、これでしょ。トップが考える商品政策の根本の TPOS はここなんです。ここから考えていくから業態というものが生まれていくんですっていうことなんですね。さあ行きましょう。先ほどね、説明しましたけど TPOS です。 TPOS さえ分かれば、実はこの講義にね、この講義というよりも年間講義もう受けた価値あるよっていうふうに言われてるのが、私バスの中でね、これは分からないから、10年かかっても分からないというやつも多いからって言うんですよ。それがこれです。言葉で覚えたってしょうがないです。 TPOS をね、言葉じゃないんです、言葉じゃないんですよ。これですね、全部出します。これちょっとね、いじってます。皆さんのね、資料の3ページの真ん中の右にね、その小さな写真がついてますけど、これにプラスしてますよね、このスライドね。ちょっと書き込んでもらっとったらいいんですけどね、こういうことなんですよ。夜食事をするっていうのが人間の生活、暮らしのね、人間が生きていく上でお腹が減りますよね。お腹減るのはいつ減るって言ったら、朝減る、昼減る、夜減るっていうのが基本的に大きな3つなんです。だからこれが部門になっていくんです。朝食がモーニング、そして昼がランチ、そして夜がディナー。モーニング、ランチ、ディナーっていうのが大きな部門になっていくんですね。後ほどまたこれ説明しますよ。いいですか。で、その日、夜食事をするという時に、夜食事をするという時にいろんなシーンがあるでしょ。シーン、場面が、それがここに書いてありますよね。例えばね、彼女と、大切な彼女とデートでディナーを食べようと、できればね、今日結婚を申し込みたいっていうような時にね、吉野家の牛丼に行くかって、行くわけないでしょ。ね。どこに行くかって言ったら、大体客単価だったら1万円ぐらい払いませんか。よし、今日はって、決めるぞっていうような時ですよ。客単価が決まるでしょ。そして次には、お世話になった人が来られたと。自分がお世話になっていた人がね、訪問して来られたと。いや、今日はじゃあもう私にご馳走させてください、美味しいところがありますからご一緒しましょうって言って、選ぶ店はどこですかって言ったら、客単価大体5000円ぐらいのところを選ぶでしょ皆さん。なぜですか。この人に喜んでいただきたいという TPOS からでしょ。これが TPOS なんですよ皆さん。これが TPOS なんですよ皆さんが。この前交流会の時に議論してたのはね、牛丼どうやって売ろうかな、お宅に来てる TPOS ってどんな人たちっていう議論からしてるから、だからペルソナっていうような話が出てくるんです。ペルソナじゃない、 TPOS はこの考え方なんですよ、ね、シーンがどんなふうにある。例えばここです。今日は社員たちと話が盛り上がって、いや今日はプロジェクトが終わったぞ、よし下田、加藤、ね、山岸一緒にね飯食いこうって言った時は、だけど俺もそんなに財布の中寂しいからって言って、いや今日会社で助けんなって言ったって、行くとしても客単価3000円ぐらいの居酒屋じゃないですか。なぜならばみんなでワイワイ楽しみたいっていうのが TPOS でしょ。これは何ですか。お世話になった人に喜んでいただきたい、これが TPOS でしょ。でこれは何ですか。彼女にうわー素敵って言われたいっていうのが TPOS でしょ。
これが TPOS なんですよ。人じゃないんですよ。若者じゃないんですよ。女性じゃないんですよ。TPOS っていうのはそういうものなんです。ペルソナじゃないんですよ。だから。おお、今日は一人だよ。簡単に済ませたい。っていう時には、あ、近くの吉野家に行って牛丼食べようっていう時には、最大でも客単価で1000円切るぐらいで食べませんかって話です。これが TPOS なんです。ですから、ここに書いてるように、後ほどね、プリントにも、レジュメにも書いてますけど、ここです。用途別の分類。用途別ってこれです。もうね、購買動機。用途別の、いいですか？よく聞いて。用途別の分類をすると、価格帯やそのプライスポイントが一人でに決まってしまうっていう。さて、今日渡辺さんね、それから下田君は遺品整理ですよね。じゃあ遺品整理を注文してくるね、遺品整理をしてくださいって言ってくる人たちのその利用の動機は何なんですかっていうことです。その動機というもののね、 TPOS がこういう人たちですっていうものが見えた瞬間にプライスっていうのが決まっていくでしょうって話だ。そのプライスがずれるから誰も注文しないんですっていう話だ。大繁盛するには鹿の八掛け、相場の半値でしょ。その価格で出し切れなかったら、出し切れなかったらじゃないです。逆を言います。その価格の八掛け、もしくは相場の半値で提供することができれば、あなたの会社に注文が殺到するのは当然だって言ってるのが、経営の科学的原理原則じゃない。小田君で言うなら、もう一回言いますよ。小田君はね、石を販売しているって。いや、大島石だから高いんですよっていうのは完全にマーケティング。マーチャンダイジングは逆なんですよ。まずもってお墓を建てる人が今どれぐらいいるんだろうっていう調査から始めないとダメなんです。お墓を建てる人がいなくなった、じゃあお墓なんていらないと思ってるのかな、というよりどうですかって、お墓建てる人どうですかって聞くでしょ。小田君よく聞いといて、ここに来てる人たちにね、皆さんお墓どうって、自分で建てる人、300万出して建てる人いるって聞いた時に誰も手が上がらなかったとするでしょ。次の質問します。じゃあ死んで野ざらしになっていいのって言ったら、いや、それは嫌だと思う人手を挙げて、言ったら全員手を挙げるでしょ。つまり小田君、 TPOS を考えるってこういうことなんよ。いや、それは困ります。じゃああなたたちどこにどうするのって話じゃん。どこにどうするのと、死んだ時どうするのあんたたちみたいな。お墓は、いや、お墓は一応ありますみたいな。お墓は、いや、ないですみたいなね。だお墓作らないかんよね。じゃあ300万出せるの、出せません。お墓には入りたいけど300万は出せない。じゃあいくらだったら出せるの、50万であったらもう本当に素晴らしいと思います。それを実現させるのがマーチャンダイジングなんですよ。前川てっちゃんの場合にはね、産業廃棄物ですからね、 B2B になると思うけれどもね、末端を考えてみようよてっちゃん。あのね、産業廃棄物っていうのは廃棄物があるわけでしょ。じゃあ廃棄物を出す人たちってなんで困ってるのかって、もう本当にね、家族で言ったら分かるよ。うちでもそうやもん。もうちょっと大きなものはね、役場に申請してね、なんか廃棄物のシールかなんかもらって、もうこの手間が、だから倉庫に行ったらボロクソ産業廃棄物だらけ。さてこの問題どうやったら解決できるのっていう、それがね、てっちゃん TPOS を見つけるということなんですよ。赤嶺社長もそうなんです。だから自分が売ってるね、自分が売ってるサービス、自分が売ってる車というね、そこから一旦離れてみて、お客さんたちにじっくり付き添うぐらいね、やったら分かるんですよ。だけどお客さんっていうのは、もう一回言いますよ、さっきのお客のね、あの 1枚のスライドね、自分のサービスを使ってくれてる人たちっていうのは、そもそもが車に乗る人でしょ。じゃあ車に乗る人って今どれぐらいの割合いるんだろうかというのを調査するんですよ、社長ね。で、沖縄に住んでいて、で車に乗ってる人たちってどれぐらいいるんだろう。いや、ちょっと待てよ、いや、軽自動車がほとんどだって。今本当に軽自動車が多いでしょ。じゃあ軽自動車に乗っている人たちってどういう人たちが多いのかって、じーっとあの道路でね、あの交通量調査みたいにやってみたらいいですよ。やったやつがおるんですよ。誰が乗ってるだろうって、あの野鳥の会みたいにして、あ、女性、20代女性、20代女性、30代女性とかずっとすると、実は女性の単身ね、つまりお金がかからないからって。じゃあその女性たちね、女性たちがどんなサービスがあったらいいだろうっていうことを聞くことが TPOS に巡り合うことですよ。
だから仕事してる暇ないって、社長は。本当に今売れている商品はいいんですよ。今売れている商品は社員たちが仕事してくれてたら売れるから。しかしそれが5年後10年後も売れるとは限らないわけでしょ。その5年後10年後のサービスを見つけてきて決めるのがこの先ほど言った業態決定なんですよ。これが社長の役割です。社長の役割だから、作業しててどうすんのって話なんですよ。作業は社長の仕事じゃない。仕事と作業は違います。作業は専務以下でもできますけど、社長の仕事は専務以下ではできないんです。じゃあ社長の仕事って何ですかって、業態決定と資金の調達、この2つしかない。これは伊崎先生の言葉です。私もその通りだと思う。5年後10年後どうするのっていうことを考えるのは社長しかいないんだから、こういうことを見つけないと社長が。だからここなんですよ、一番大事なことは。